どうも、クーピーチャンネルです。今、ナッツ RV 京都店にいます。今日はですね、9月20日に発売されたばかりの新型キャンピングカー、このジープニーで試着旅に行ってきます。ベース車両がトヨタカムロード、キャブコンと呼ばれるキャンピングカーですが、価格がハイエースなどのバンコンと同じぐらい安く、サイズがスリム、全幅2メーター、全長が5メーター以下と日本の駐車場に収まるサイズです。自分今ライトキャブコン乗ってるんですけど、やっぱりパワー不足感じるのでめっちゃ欲しいです。実際に使ってみてよかったら購入候補に入れたいと思います。車内はこの家庭用エアコンが標準装備、このソファーの下に鉛バッテリー3台標準装備です。ナッツ RV さんは走行充電が強力なんですよね。エボライトという強力な走行充電も標準装備です。ちなみに鉛バッテリーはオプションでリチウムバッテリーに変更可能です。後方にはマルチルームと常設2段ベッドがあります。バンクベッドもかなり広いです。ここで寝るのが楽しみです。自分が面白いなと思ったポイントなんですけど、これ冷蔵庫なんと2ドアなんですね。そして 12V 電源です。これ珍しいですね。こんだけ広かったら家族での車中泊も余裕です。スリムなキャブコンということで、街乗りや買い物、普段使い支障ないのか確かめます。今日は京都の市街地で車中泊し、明日の朝京都観光します。京都市内、車で行ったことある方ならわかると思うんですが、混み合います。そして道も狭いです。果たして無事に戻ってこれるでしょうか。明日の夜は高速道路旅に出て、高速道路での性能も確かめます。そして旅が終わったらナッツ RV 京都店さんに戻ってきて、実際に見積もりしてもらおうと思います。スペックはこちらにまとめておきます。価格は肉ダブルタイヤガソリンエンジンで798万6000円税込みです。これ諸経費込み込みでいくらになるんでしょうか。そちらも楽しみです。今回自分が一番気になっている点がガソリンエンジンです。この車はガソリンエンジンです。ディーゼルと比べてパワーを劣ります。しかし価格が安い、走行問題ないレベルでしたらガソリンでもいいですよね。そこを体感します。あと気になるのがボディがスリムなんで、走行時風の抵抗少なそうですよね。車内で気になる点はこのボディ断熱ですね。断熱と遮音性に優れてます。ナッツ RV さんの上位機種と同じ高断熱コンポジットパネルを採用してます。中に 35mm の断熱材が入っていて、その外側は FRP になります。今回の2泊3日で遮音性と断熱を体感します。さあ、それでは出発します。前は3人座れるシートですね。運転席のシートはランバーサポートついてます。なので腰に優しそうです。はい、それでは安全運転で行ってきます。はい、乗ってみてまず感じたことが、このガソリンエンジン意外と普通に走ります。なんか普通っていうのは重かったりとか加速が遅かったりとか、そういうのは全くなく、乗用車のように普通に走ってくれます。そして乗り心地なんですけど、リアがダブルタイヤで、これ足回りショックとか何もいじってないので、少しゴツゴツ感はあります。はい、今ちょうど赤信号で止まってるんですけど、先頭になりましたんで、フル加速でタイム測ってみます。はい、結構上りです。はい、上りでキャンピングカーには辛い条件でした。このぐらい加速してくれたらどんな道路でも大丈夫ですね。このキャンピングカーのエンジンはガソリンエンジン、最大出力132馬力、最大トルク179ニュートンということで、街乗り心配していたんですけど全く問題ありません。加速するときに少しエンジンの回転数は上がるんですけど、スムーズに走ってくれます。あとは高速道路とかですね、途半車線の上り坂80キロキープできるのか、またはそこから再加速できるのか、その辺は明日高速道路で検証します。それでは今日の車中飯の買い出しするために近くのスーパー寄っていきます。はい、到着しました。ここは高さ制限がありません。助かりました。屋上の方は高さ制限2メーターですね。この1階の方は大丈夫なようです。京都市内のスーパー西友に来ました。駐車してみてなんですけど、こっち側は線にぴったし合わしました。反対側です。こちら側はほんの少しだけ余裕があります。
後ろもほぼ線にぴったしに合わせました。前も枠内にギリギリ収まっています。やっぱりこの安心感ですよね。 2m×5m の枠内に収まるんで、どこでも心配なく気兼ねなく止めれます。これだったら旅の途中コンビニも気軽に立ち寄れます。こういった入り口の機械のところ、よく雨よけがあって高さ制限があるところあります。ここの駐車場は全然出っ張ってなかったんで大丈夫なんですけど、そこだけ気をつけないといけません。いやー、しかしこのジープになんかロゴがポップなんで可愛く見えますね。白がベースなんで、もうザ・キャンピングカーというデザインですね。運転席サイド後ろに外部電源の入力とガソリンタンクがあります。ここはバケッジ、ゴミなど収納するのにちょうどいいですね。その上はリアのバケッジ。ここ開けるとリアベッドの下ですね。すごい広大なスペースにつながっています。その横はマルチルームにつながっています。で、今回はこちら車中泊のアイテムなどを入れてます。リアは窓が2つあります。反対側助手席側にもリアのバケッジの扉、そしてここはエアコンの室外機が設置されています。これは冷蔵庫の熱を逃がします。ここにも小さいサイド収納があります。で、こちら側はメインバッテリーが収納されています。この入り口のドアの上に LED ライトがあります。これなら夜も安心ですね。いただきます。初めてジープニーでくつろいでみて感じたことなんですけど、この窓めっちゃ広いです。もう開放感半端ないです。そして車がスリムということなんで、結構中窮屈なんかなと思ったんですけど、全然広いです。で、このソファーもかなり奥行きあって座りやすいです。ちょっとここだけですかね。ここが冷蔵庫行くときに少し狭いなと感じましたが、それ以外は全然問題ありません。こっちのソファースペースに関しては、自分普段ライトキャブが乗ってるんですけど、それより全然広く感じます。冷蔵庫はこの下の冷蔵部分に2泊3日の食料やビールなど入れました。で、上は冷凍庫になってるんですけど、今回は何も入れてません。冷凍食品も扱えたらかなり車中飯の幅広がりますよね。もう忙しい時の車中泊なんか、冷凍食品買っといて上のレンジで温めるだけで美味しいご飯が食べれます。冷蔵庫の横に清水タンクと汚水タンクがあります。お水は満タン入れてきました。シンクも結構広いんで、後で車中飯作って洗い物して使い心地を確かめます。今から行くとこなんですけど、ここから結構近くて京都市内の銭湯に行きます。そこはなんと1500円払えば駐車場で車中泊できる神スポットです。カーステイというアプリで予約しました。温泉入った後サウナ入って、もうこの駐車場でビール飲んで宴する、考えただけでワクワクしますね。キャンピングカー遠くにいて旅行も楽しいんですけど、やっぱりこういう近場で普段使い、仕事帰りなどでも使えると使用頻度がぐっと上がりますよね。そういった意味でもこのスリムなキャブコンは価値があると思います。それでは再出発します。はい、この街乗りでのブレーキングなんですけど、もうよく止まります。キャブコンって結構制動距離長いんですけど、もうこのぐらいの速度域でしたら問題なく止まってくれます。ただ普通の車に比べたら制動距離は長いので、車間距離はこういった街中ではお見と取った方がいいと思います。はい、左折します。しっかり減速して、で軽くアクセル踏んで後輪にトラクションをかけて曲がっていきます。やっぱちょっとロールしますね。はい、一番ロールしにくいように少しアクセル踏んで速度も落として走ってるんですけど、やっぱり多少ロールはあります。というのもこれ足回りノーマルなんですよね。なので現状は柔らかくなってます。これを強化ショックアブソーバーやスタビライザーなどを入れたらかなり変わってくると思います。このノーマルのままで明日高速道路どのぐらい風にあおられるのか、そこも体感します。はい、
到着しました。これ入るとき段差確かめます。あ、結構揺れますね。やっぱりこの車重に対して足回りが柔らかいんだと思います。なんで揺れてからの余韻が結構あります。はい、到着しました。お風呂入ってそのままお酒飲める神スポットです。はい、今日駐車場結構混んでいて、この端の方に止めました。この横幅は問題なく止めれたんですけど、後ろが柵になっていて上止めまでバックできませんでした。なので前がほんの少しはみ出ています。お風呂入って駐車場空いていたらまた違う場所に止め直します。駐車場今アプリで確認したら向こうですね、こっち側第2駐車場で向こうが第3駐車場、カーステの車着スポットのようです。こっち側に広めの駐車場ありました。これコーンを置いてるとここは有料っぽいですね。駐車場の敷地内に綺麗なトイレがあるんですけど、ここは夜の12時までしか使えません。12時以降は近くのコンビニのトイレを借りる感じになります。やっぱりキャンピングカーの中にトイレあったら車着スポットの幅が広がりますね。それではいただきます。車中飯を作ろうと思って用意していたんですけど、ビールあれから楽しすぎて6本飲んでしまいました。で、眠たくなってきました。なので車中飯はまた明日作りたいと思います。今日寝る場所なんですけど、リアベッドの下にも毛布とか敷布団敷いてます。今日はこちらで寝ます。リアベッド、これ下にウッドスプリング入ってます。なので寝心地はかなりいいと思います。ベッドのサイズなんですけど、長さが 1806mm、 横幅はこの上半身が広くて足元がマルチルームの影響で狭くなっています。この上半身の一番広いところで 820mm です。ジープにはレイアウトもう一つあります。このマルチルームがないタイプですね。その場合はリアベッドが広くなって長さは 1806mm と変わらないんですけど、横幅がなんと 1400mm とかなり広くなります。明日はこの広いバンクベッドで寝ています。バンクベッドのサイズなんですけど、この長さは 1806mm 変わらず、横幅が 1790mm とかなり広いです。ただ向こうの方は狭くなっているんで、その辺がどう影響するのかちょっと確かめます。寝心地はどうでしょうか。結構これ沈みますね。なんかしなってるのが分かります。これリアベッドの上の部分なんですけど、これ全く同じのがこの下の段にもあります。すごい寝心地いいですね。寝返り打ってもしっかり吸収してくれます、衝撃を。上半身はかなり広いんですけど、やっぱ足元はちょっと狭いですね。寝返り半分打てるといった感じです。また明日の朝起きてから寝心地どうだったかお伝えしたいと思います。明日はいよいよ京都市内かなり混んでるところをこのジープリンで走ります。京都市内のコインパーキング止めれるでしょうか。車止めたら京都観光車ですね。お寺など歴史ある場所ばっかりです。それではおやすみなさい。
ございます。ぐっすり眠れました。もう本当に熟睡していました。このマット、そしてウッドスプリング、すごいですね。もう家と変わりません。ただこの足元やっぱりちょっと狭いんで、これは人を選ぶと思います。自分は大丈夫だったんですけど、体を1回転して寝返りができないので半回転ぐらいになります。それが辛い人はリアベッドは難しいかなと思います。興味ある方は電磁車などで一度寝た方がいいかもしれません。今現在の車内の気温は 23.6 度、外気温 22.6 度とかなり過ごしやすいです。もう車中泊の季節ですね。昨日夜中はエアコンつけていたんですけど、寝る前にはもう切っていました。現在のバッテリー残量は 62% です。このソファーの下に設置されている鉛バッテリー3つ 300A は 50% 以下になるとあまり使わない方がバッテリーが長持ちします。なので実質残り 12% しか使えません。今は涼しいんで大丈夫なんですけど、これ夏場だったらやっぱり鉛バッテリーじゃしんどいかもしれません。気になっているのがこの走行充電、すごいこのキャンペーンが強力なんですよね。なんでできるだけ使うだけ使って今日また走行して何%増えるか検証してみます。今日は京都市内走行して観光もしますんで、朝ごはんはちゃちゃっと済ませます。このレトルトのご飯ともうこのレトルトの鮭ありますんで、こちらで和風朝定食作ります。一瞬で作れました。それではいただきます。まずは味噌汁から。ごちそうさまでした。いや、簡単で早くて満足しました。ちょっと暑くなってきたんでエアコン、冷房つけました。納豆ご飯美味しくて大好きなんですけど、これ結構茶碗にこの納豆のネバネバがつくんですよね。今回はサランラップなど下に敷いてません。このギャレで実際に洗い物してここの使い心地確かめます。はい、問題なく洗いました。納豆の滑りも綺麗に取れました。蛇口なんですけど、こんな感じで伸びるんですね。なんで大きい鍋とかもこうやって洗えると思います。はい、それでは出発の準備します。今から街乗りで1時間ぐらい走行しますんで、この走行充電器どのぐらい充電されるか調べます。現在 58% です。でこれチャージって出てるんですけど、これが 5.8 アンペア、これ屋根に 280W のソーラーパネル、これはオプションなんですけど、この車両は設置されています。冷蔵庫の消費電力と相殺されて現在 6.9 アンペア、だいたい5アンペアから7アンペアぐらいの充電が現在されているようです。でエンジンつけてアイドリング状態にすると
お、すごい。61アンペア入力されてます。ソーラーパネルを抜くとだいたい55アンペアぐらいアイドリングで発電されてます。このぐらいの発電量あれば走行中リアの家庭用エアコンこちらつけてもサブバッテリーに電力が充電されていくかもしれません。60アンペアの発電量ということは 12V 換算で720ワットですね。はい、今エアコンつけて10分ぐらい経ちました。で、設定温度20度にしてかなり冷たい風が出ています。この状態でなんと30アンペア以上発電されています。これはすごいですね。自分が乗っている軽キャンピングカーやライトキャブコンは20アンペアぐらいの発電量です。家庭用エアコンつけて消費していてもそれ以上に電力が作られています。すごい強力な走行充電ですね。これ走行してエンジンの回転数が上がるともっと発電量上がると思います。どのぐらい回復するか楽しみです。ただ現在の外気温は28度とそこまで高くないので、もっと暑い日33度とか超えてくるとエアコンの消費電力はもっと上がってくると思います。この車両走行中のリアクーラーがないんですよね。なんで夏場心配していたんですけど、この家庭用エアコンずっとつけっぱなしでも問題なさそうですね。発電量下がってきましたね。エアコンの消費電力は上がってきたのかもしれません。現在10アンペア発電しています。20アンペアだいたいそのぐらいを今行き来してます。ここのミラーしまい忘れてました。こんな感じで手で収納できます。反対側、ここは中にスイッチがあって電動で格納されます。いやー、しかしここの車中スポット何回来ても最高です。京都の観光もすぐできますし、大阪も比較的近いです。夜もかなり静かでした。1500円でカーステというアプリでネットで予約するだけで受付しなくていいのも楽ですね。敷地内にはこういった電動自転車のレンタルもやっています。なのでこれで観光行くのもいいですね。これはここで借りてもまたここに持ってこなくてもいいんですね。好きな場所でアプリで選んで返却するそうです。唯一ここの車中スポットの難点がトイレ夜中は使用できません。近くのコンビニこの橋を渡っていくんですけど、だいたい徒歩で10分ぐらいかかります。もう夜12時以降はすぐ寝るかトイレに乗るキャンピングカーで来た方がいいと思います。この助手席のミラーなんですけど、電動格納スイッチが車内のここにあります。こんな感じで電動で格納され、このボタンをもう一回押すと展開されます。これは便利ですね。それではここからかなり混み合います。さらに慎重に安全に行ってきます。高さ制限来ました。 4.5 メーターです。この車は 2.8 メーターなんで問題ないです。やっぱり街走っていると突然こういった高さ制限来ますんで、やっぱりキャブコンはこの辺気を使います。この辺はさらに混み合っています。ちょっと渋滞もしてきました。これで一番左の車線を走っているとやっぱりこうやって止まられてる車がたくさんいてるんですね。こういう時やっぱり気を使います。まだ路側帯が広いんでいいんですけど、狭いところだったら一旦右車線に入らないと走行することはできません。やっぱりこの車ブレーキよく効きますね。街中この信号がよくあるんでストップ&ゴーが多いんですけど、しっかり止まってくれるんでかなり安心です。ここなんですけどね、かなり広い駐車場なんで行けると思うんですけど、高さ注意 2.5 メーターまで。でもこれ券売機でとこだけですね。ちょっとチェックします。ここ離れてるんで行けますね。こうやって降りて発見すれば行けそうです。いやー、少し肝を冷やしました。ただ中入ると結構広いんで車は止めれそうです。駐車場の線1本だけなんでちょっと周り車いないとこ探します。かなり緊張感を漂う駐車だったんですけど、なんとか無事止めれました。車が混み合ってビルが立ち並ぶ大都会の京都市内です。駐車場のラインが1本しかない狭い駐車場なんであまり止めたくなかったんですけど仕方ないですね。横幅はこのぐらいしか余裕がありません。後ろはぴったり線に合わせて前もぴったりという感じです。隣に大きい車来たら出入り難しそうですね。駐車場は結構空きがあるんで大丈夫だと思います。駐車料金は平日で1時間300円、7時から8時まで最大で1500円のようです。これがさっきの入り口なんですけど、この剣の出るところ、この上に屋根がありました。でここ横幅結構あったんでずれたら問題なく行けました。たまにこの屋根が上がってこっちまで出てる時あるんですけど、そういうところはキャンピングカー難しいと思います。
でも無事この大都会でもキャブコン駐車することができました。ミラーは折りたたんでおきます。そして約1時間走行して 60% から 72%、12% 増えました。なのであと1時間半ぐらい走行したら 100% まで戻りそうですね。これだったら連泊の車中旅でも気兼ねなく電気使えますね。それでは今から京都観光してきて、昨日は眠たくて夜料理しなかったんで、お昼ご飯はここで車内調理してみます。この辺近くにですね、神社やお寺がたくさんあります。平安神宮が近いようなので行ってみます。はい、街中の駐車場なんですけど、こういった狭い場所でも意外とキャブコン止められます。青空駐車場だったら高さ制限ないんですけど、この横幅ですね、ここだけ気をつけた方がいいと思います。こういった駐車場も入り口発見器のところ何も高さ制限ないので大丈夫です。ただこんな感じで真ん中だけ空いてる場合はちょっと止めにくいですね。両サイドが狭くなります。橋だったら結構こっち側に押したら反対側空きますんで問題ないと思います。こういうのが理想ですね。もう1台だけ別枠で横何もないとこです。あとはこんな感じでよく注意書きあります。ここに重さ制限ですね。ここは重さが2トン以下なのでキャブコンは難しいですね。観光地などキャンピングカーで旅行行く場合は周辺のコインパーキング先に Google マップのストリートビューでチェックしておくと当日はスムーズに止めれると思います。あの先に大きい鳥居が見えてきました。迫力満点ですね。この先に平安神宮が見えます。やっぱり近く来ると迫力すごいですね。門をくぐります。うわ、赤と屋根の緑のコントラストがすごい綺麗ですね。平安神宮は平安遷都を行った桓武天皇を祀る神社として創始されたようです。中は撮影禁止のようです。またジープに戻ってから動画撮っていきます。1時間ぐらい歩きました。いい運動になりました。車内ムシムシします。現在 28.8 度ですね。エアコンつけていきます。おみくじ引きました。で、末吉でした。気になるのがこの移転ってあるんですけど、触りあり急ぐな。今から移住しようとしてるんですけどね、大丈夫なんでしょうか。いつもおみくじは神社に結んで帰ってるんですけど、たまにはこうやって持って帰ってきてじっくり読むのもいいですね。それではお昼ご飯を調理します。今日は簡単にできる炭火焼き鳥の親子丼にします。こういった鶏の炭火焼き、これコンビニに買ったんですけど、コンビニやスーパーでよく売ってますよね。レトルトのパック、真空パックとかもよく売ってます。これにめんつゆと卵加えるだけでめちゃくちゃ美味しいんです。調理も簡単ですぐできるんで家でよく食べています。卵割れてますね。これ凍ってます。卵、この2ドアの 12V 冷蔵庫の下の方に入れてたんですけど凍ってます。この冷蔵庫の冷蔵能力は本物です。ご飯はもう簡単にこのレトルトの玄米を電子レンジで温めます。先フライパンにめんつゆ大さじ1、そしてお水約 150ml、 ここに炭火焼き鳥をもう全部入れていきます。そして蓋をして一煮立ちさせます。IH 調理器はこのキャンピングカーのサブバッテリー、ここにインバーターを経由した AC コンセントがあります。挿していきます。でこれはいつも自分のキャンピングカーで使っている卓上レンジフードです。これも AC コンセントなんで挿していきます。今エアコンで冷房使用してるんですけど、同時使用大丈夫でしょうか。はい、全部今使用した状態でマイナス86アンペア、このキャンピングカーのインバーター1500ワットまでアンペアアワー換算で120アンペアぐらいは大丈夫なんでまだ余裕があります。はい、じゃあここに溶き卵2つ入れていきます。ちょっと卵を固めるために一瞬蓋します。いい感じで固まってきました。美味しそうです。最後にネギをかけて完成です。ちょっと丼がないんでこのお皿の上にのせていきます。いや、美味しそうにできました。それではいただきます。
ごちそうさまでした。いや、普通の鶏肉の親子丼より自分はこの炭火焼き鳥の親子丼の方が断然好きです。最後にこのフライパンとお皿洗ってからこのジープニーで初めて車中泊してみて感じたメリットデメリットをまとめてお伝えします。はい、綺麗になりました。実際の車中泊旅で感じたメリットデメリットをお伝えします。走行編と車中泊編に分けます。まずは走行編のデメリットからお伝えします。やっぱりキャンピングカー、こちら足回りカムロードのノーマルなのでコーナリング時ロールします。右に曲がるときはこう外側ですね、左側に倒れるような傾きがあります。やっぱり車重に対してショックアブソーバーが柔らかいんだと思います。ロール以外でも柔らかいのを感じたところが、停車している時じんわりアクセル踏んで進むんですけど、その時ですね、この頭が上がるような挙動があります。リアが下がって頭が上がるような感じです。やっぱりこれはオプションの強化ショックアブソーバーに変えたいですね。あとはこのタイヤのトレッド幅ですね。リアのこのタイヤとタイヤの間です。これがガソリンの方が狭いんですね。でディーゼルの方が広くなります。ロールを感じるのはその辺も影響しているかもしれません。気になるのは高速道路での強風の横風の煽りと、あとはトラックに抜かれる時の風の追い越しの煽りですね。これは今日高速道路で走って体感してみます。これリアがダブルタイヤ仕様なんですけど、路面の衝撃ギャップなどはすごいやっぱ伝わります。ダブルタイヤになってもしものバースト時の安全性は格段に上がるんですが、これはもうキャンピングカー全般に言えることなんですが、800万900万円の高級車でも乗り心地はトラックです。リアにエアサスをつければ多少改善されるんですけど、エアサスはかなり高価です。これはオプションのバックミラーなんですけど、これがねやっぱりどのビルダーさんもつけているんですけど、距離感がやっぱ難しいですね。この辺結構離れてるなと思ってももうベタ付けぐらい近いです。普通の車間距離だともう本当に点みたいな感じで車種を特定するのが難しいぐらいちっちゃいです。これ日本車でよくある横長の普通のミラーと変わらないような見え方のデジタルインナーミラーとかオプションでないんですかね。やっぱり全長 5m 以下全幅 2m の恩恵は大きいです。今回実際に京都観光行きましたが、どこもぶつけることなく無事終わりました。こういったコインパーキングも普通に止めることができました。高さ制限と重さ制限さえ気をつければ都会でも十分駐車できます。車中泊旅の途中でスーパーやコンビニも気兼ねなく行けるのはかなりポイント高いですね。自分ライトキャブコに乗っている理由に駐車場に収まるサイズだからというのがあるんですが、同じサイズならカムロードの方がパワーもあるしいいですね。心配していたガソリンエンジン街乗り余裕でした。普通に走るのはびっくりしました。多分皆さん乗ってみれば絶対納得すると思います。街乗りの60キロまでの加速は十分。コンパクトカーや軽自動車のターボ、自分は N 版のターボモデル持ってるんですけど、それと全く変わらない走り見せてくれました。この大きい車体でガソリンエンジンでここまでスイスイ走ってくれたら街乗りは文句ないです。これ画面ではちょっと分かりにくいかもしれないんですけど、リアがちょっとだけ上がってます。キャブコノーマルの状態だとリアが下がっているキャンピングカー多いんですけど、そうなると走行性能がかなり悪化します。これはリアがちょっと上がってるぐらいなんで家族乗っても問題ないと思います。この純正の足回りのままロールが気にならない方であればもうこの純正のままの足回りで問題ないと思います。これも意外だったんですけど、この大きい車体なんですけどブレーキ本当よく止まりました。やっぱりキャンピングカーなんで制動距離かかるので車間距離を多めに取っていってよく割り込まれたんですけど、ブレーキがよく効いたんで安心して街乗りこういった都会でも走れました。これガソリンエンジンなんでアイドリングは静かなんですよね。一度エンジンかけてみます。これ分かりますかね。エンジンの真横なんですけどアイドリング状態であんまり聞こえません。ディーゼルエンジンだったらもっとアイドリング時落とします。住んでる場所が住宅の密集地だったら出発する時や帰ってくる時も気を使いますよね。静かなのはメリットだと思います。それでは次は車内のメリットデメリットです。これ家庭用エアコンも標準装備でかなりいいんですけど、FF ヒーターキャンピングカー専用の暖房と天井の換気扇マックスファンがありません。このエアコン暖房もいけるんですけど鉛バッテリーだったらあんまり長時間持ちません。なのでやっぱりキャンピングカー専用の暖房 FF ヒーターはあった方がいいと思います。ちなみに FF ヒーターはオプションで21万6690円、マックスファンは8万7340円です。この2つ付けられる方多いと思うんですけど、両方とも付けると35万ぐらいアップになりますんでお伝えさせてもらいました。
走行中エンジンで動くリアのクーラーがありません。なんか昔のキャンピングカーは全部ついてたんですけど、最近のキャンピングカーは全然ないですね。家族で乗られる方はこの後ろ暑くなりますんで、冷房は必須です。この家庭用エアコンですね、走行中問題なく使えます。このジープニーには強力な走行充電器がついてますんで、この家庭用エアコンを使っても消費と発電相殺されても少しプラスで発電されていることが分かりました。ただですね、そうなるとサブバッテリーの充電がほとんどされません。真夏の連泊の車中旅ではサブバッテリーがなかなか満タンにならずに電力不足に陥るかもしれません。この冷蔵庫の位置なんですけど、取り出す時にこんな感じでいくんですけど、ここがかなり狭いんですよね。取り出す時にこの型がですね、両方挟まってすごい取り出しにくいですね。そしてちょうどこの型がですね、ここのスイッチに触れてしまって何回か消えることがありました。男性の方は気をつけた方がいいかなと思います。冷蔵庫の電源スイッチは2箇所あります。一つはこの冷蔵庫内にあります。で、もう一つはここ入り口にあるんですけど、これを押すと全てが切れます。で、照明のスイッチはこの入り口に入ってから中上がって、このシンクの前のところですね、ここと、あとは天井についてる照明、ここそのままオンオフです。なので冷蔵庫つけたままなんか買い出しとか行くときはこのメインスイッチ切れないんですよね。これつけたままでここの照明を消していくしかありません。こんな感じですね。このエントランス付近に照明だけ切れるスイッチあったら便利なんですけどね。やっぱりですね、この夏エアコンを動かすときに標準でついてる鉛バッテリー3つでは真夏の車中泊はしんどいと思います。今ぐらいの季節、秋や春などはこれで問題ないと思うんですが、真夏も乗るならリチウムに変えた方がいいと思います。ちなみにオプションのリチウムバッテリー3個は49万5000円のオプションです。このエントランスのドアなんですけど、この車のキー、これでドアが開いたりロックしたりします。これしかも運転席も連動されます。これ標準でついてるのすごいですね。今回めっちゃ便利でした。走行充電すごかったですね。実際にアイドリングでも80アンペアぐらい充電されていました。これ高速道路だったらさらに充電されそうです。やっぱり大容量のサブバッテリーになっても充電速度が遅かったら連泊の旅には行けません。この走行充電はかなり強い味方ですね。先ほどデメリットでちょっとドア開けにくいといったこの 12V 冷蔵庫なんですけど、性能はピカイチでした。この下の冷蔵の方は凍るぐらいよく冷えました。この車内で飲むキンキンに冷えたビールはめちゃくちゃ美味しかったです。今回使わなかったんですけど、この冷凍庫あるのもいいですよね。車中飯の幅がぐっと広がりそうです。今までキャンピングカーをたくさん見てきたから分かるんですけど、この家具の品質や立て付けの精度の高さはピカイチです。本当に細部まで隙間は当たり前ですけどないし、走行中のきしみ音とかも少ない方のキャンピングカーだと思います。最後にこのボディ断熱ですね。今回検証したかったんですけど、あまり熱くならなかったんで分かりませんでした。季節的にもうそこまで温度も上がらないんで検証できなかったんですが、もし明日の昼上がったら検証してみます。今日の夜はこの高速道路パーキングエリアでバンクベッドで寝てみます。喧騒の中どのぐらい外の音が聞こえるのか遮音性を体感します。いやー、もうこれは間違いないキャンピングカーですね。価格も安いし新車で納期は1年ぐらいです。こんなにもコスパいいと同じナッツ RV の上位機種クレやクレさん乗ってる方は怒るんじゃないでしょうか。あとはこのガソリンモデルの高速道路性能ですね。関西で一番きつい上り坂で高速域での上り坂の能力を調べます。ボディがスリムなんでここはあんまり出てないんですよね。なので風の抵抗も少なそうです。ただこのタイヤのトレッド幅がディーゼルより狭いので風でふらつかないか、その辺を体感してきます。あとはこの強力な走行充電、一般道では1時間で約 12% 増えました。高速道路ではどのぐらい増えるんでしょうか。実際に走行して検証してみます。ちょっと速度下がってきたんでアクセル踏み出します。騒音の音量調べておきます。雨音が聞こえてすごい心地いいです。このインスタントラーメンで